皆さん、こんにちは。私はアシスです。ルミちゃん、はーい。何が好き？チョコミントよりも私はフィギです。ルミちゃん、はーい。何が好き？ストロベリーフレーバーよりもあなた。今、私たちは MR イスラミスタティにあります。ねえ皆さん、MR イスラミスタティの SPMB は始まりましょう。日本語、料理、タブイズ、社会奉仕のプログラムがあります。先生は優しくて親切です。楽しく勉強できましょう。友達もたくさんできます。皆さん、一緒に勉強しましょう。待っています。学校で会いましょう。またありがとうございます。